神投げサブミッションの後は反則。さあこれも打ち合う、入ったか、おお入ってる、マルタのダメージあるはずです。いやこれ顎捉えてますよね、マルタ倒れた。青コーナー174センチ、 82.1キロ、高田大輝。赤コーナー182センチ、 85.3キロ、マルタ高人。レフリー永瀬達郎。さあライトヘビー級はマッチはともに32歳。ミクルさん、キックコンサルタントという肩書きがマルタなんですよね。気になりますね。まあ、でもラグビーやメフトのキックの方法を教えていると。あ、そういうことなんですね。お互い格闘技の経験は少ないということです。そうですね。高田はフィジークの世界で鍛え上げてきたというふうに話しています。ただこういった対決が見られるのがブレイキングダウンです。声を上げた高田、この鋭い目つきに変わります。はい。さあ、エクサルゴング、おー、右が入っているぞ。打撃戦、振り合う、振り合う、わっと先にグラついたのはマルタか。いや、高田も優子さん、ダメージありそうですよね。キックではなく打撃です。マルタはパンチでいく、両フック振り合う、まさに喧嘩マッチになっています。膠着することはありません。いやもうこれはミクルさん、どちらが最後まで体力持つかですね。そうですね、気合いの戦いですね。ノーガードの打ち合い。この人は本当に初めての、初めての経験と言います。人を殴ったことも殴られたこともありませんとマルタは話していました。ただ主張が決まってからはとにかくトレーニングを続けていたと言います。右のミドルも入れた。マルタ選手ちょっと表現するちょっと穏やかな表情と変わりますからね。さあ20秒もう切っています。ああマウスピースが取れたでしょうか。つかみダメですよ。高田警告入れます。立ち技ルールですね。立ち技ルールですから掴みはダメです。ここはスタンディングバウトです。高田選手、攻撃を伴わない掴みに対しまして警告が与えられました。再開します。さあスタンディングバウトでは掴み投げサブミッションの後は反則。さあこれも打ち合う、入ったか、おお入ってる、マルタのダメージあるはずです。いやこれ顎捉えてますよね、マルタ倒れた。んブレイク、ブレイク、あーっと期待からかなり血が流れているが巻きそう、あー足りに行く。両者ともに体力を削り合いながらという1分間でした。試合終了です。いやーミクルさん激しい判定を見ました。試合終了すごかったな。さあ判定、高田かマルタか。それでは参ります。判定、赤1に青1以上判定、2対1をもちまして赤コーナーマルタ高人選手の勝ち。2対1流血表情、マルタが勝利しています。マルタ選手面白いですね。なんかこれ初めての経験らしいですかね。いやなんかやりそうにないのにやるタイプですね。ゴングが鳴る前と後では表現するタイプですかね、ミクルさん。そうですね、ちょっと次の試合見たい、次の大会見たいですね。キックコンサルタント丸田高彦が見事。赤コーナー182センチ、 82.3キロ、丸田高彦。さあミドル級ワンデートーナメント1回戦第2試合、丸田対リンダマンです。さあミクルさん、マルタ選手は前回に続いての登場ですね。そうですね、この見た目とは想像できないような殴りを仕掛けてくるんで、そうですね、楽しみですね。キックが得意というふうに話していましたが打撃で勝ってみせました。一方この24歳のリンダマンの実力はどうでしょうか。さあ1分間スタート、いきなり入っていった、捕まえに行ったか。さあここも手数を止めずに殴り合います。打撃戦きますね、入ったか、クラついている。大沢さん、ダメージありますか、リンダマン。いや、聞いてんじゃないですか。聞いてますよね。いや、ミクルさん、このマルタという選手のパンチあるんですね。右が結構当て感すごいですね。めちゃめちゃみたいに見えるけど、さあ、ほとんど距離は取りません。まだ蹴ってもいないという両者です。あ、ようやく右のローを入れました、リンダマンです。さあ、あと30秒あります。長いですね、手が。これも右入った。いや、大沢さん、右ヒットしてますかね。マルタ選手のはちょこちょこ当ててるんで、さあ捕まえに行ってショートパンチも入れていきます。なかなかこう、あ、テイクダウン。さあテイクダウン、ここからどう展開するかです。あと15秒です。長い展開になっていくと体力との勝負になっていきます。トーナメント戦、
さあ回避することができるかリンダマン一旦ストップします。両者ともに肩で息をしているような状況の中で1分間が終わりました。試合終了です。さあ判定になります。選手は中央へ。手数としては丸太でした。さあ判定です。ワンデートーナメント1回戦。それでは参ります。判定赤1、2、3。以上判定3対0をもちまして赤コーナー丸太高人選手川島雄太。赤コーナー182センチ、82.3キロ、マルタ高い人。さあミクルさん打撃戦必死ですね。結構リーチされますね。あ、そうですね、この身長差です。まあ、川島先生ガンガン入ってくるんで関係ないと思いますけど、マルタ182センチ、169センチは川島です。さあミドル級ワンデートーナメント準決勝、まずは第1試合、ゴングの時を迎えます、はい、さあ始まった。先に右を入れ た。ちょっと下がったぞ川島、下がった。ただそこから両方で182センチ、82.3キロ、マルタ高い人。さあ快進撃は続くか、マルタ高い人。赤コーナー180センチ、85.2キロ、イルチー哲也。プロレスラーがブレイキングダウン総合格闘技の世界で頂点へ、井筒哲也。さあミクロさん、どんな展開を予想されますか。まあ、丸太選手は殴りに行くと思うんで、井筒選手がそれに付き合うのかどうかですよね。そうですね。さあ緊張感漂う1分間、セコンドがいない。セコンドいない状況ですが、一人で来て、一人で来ているということですね。その中で頂点を目指そうというこの丸太です。すごいな。第3回最後の60秒です。はい、初のミドル級ワンデートーナメント頂点が決まる1分間、拳を出しが捕まえに行こうとした。どちらがパワーがあるかです。プロレスラーは井筒。さあ右に当てた。おっと、いや、このミクルさん右の拳ですよね。マルタ圧力相当あるんですね。一瞬解散、井筒がふらつきましたよね。ダウンですね、あれは。さあただパウンドに行きます。耐えておきたいというマルタです。回避できるかどうか。以上ブレイクです。カイさんは最初の30秒間どういうふうにご覧になりました。いや、いいですね、結構。いや、鼻から血が流れています。井筒です、プロレスラー。この丸太の右、パンチ力すごいです。伸びてくる感じもあるのようです。力もあります。さあミドル級ワンデートーナメント最後の60秒、あと10秒というところまで来ます。さあまた倒してからファンドに行こうとするところです。判定決着になるか、それとも延長か。下と上から打ち合うという両者、その中で1分間が終了しました。試合終了です。さあどんな結果が待っているでしょうか。選手は中央へ。左の拳を突き上げているのは井筒、肩で呼吸をしたのが丸太。さあ第3回ブレイキングダウンミドル級ワンデートーナメント初の試み、それでは判定決着なるか。判定赤1に青1、割れた。以上判定2対1をもちまして勝者赤コーナー井筒